はい、というわけでやってまいりました。今日は雑談動画ということで行ってみましょう。今ねちょっとマニュアルのシフトノブ一瞬触りそうになりました。ないのに、何にもないのに、ここさっきね、ついさっきホンダカーズ大阪東花園店さんでね、また中古販売のレビューということで行ってまいりました。シビックタイプ R、 いやー2台もあります、中古が今買えないんですよね。で、S660 ね、モデュール X、試乗してきました。 S660 もう来年の3月で販売終了ということで、やっぱね今ホンダ車熱いですよね。なぜかシリが立ち上がったんで、ちょっとたまになんかね平地に立ち上がるんですよね。お魚に餌をあげます。あ、また立ち上がった。なんかいや話戻します。いや中古車熱いよ、今ホンダ熱いよっていう話でね。いやもうやっぱ今これ私電気自動車乗ってるんですけども、もうねやっぱモデル末期の内燃式のガソリン車のスポーツカーっていうのがすごい今価値が上がってきてます。やっぱりね2030年半ばでもうその 100% の内燃式のね、まあ、残るかもしれないんですけど、かなり販売がなくなっていくということで、やっぱねシビックタイプ R とか S660 っていうね、ああいうピュアスポーツカーね、あの辺がやっぱ価値観が上がっていってるんだなという感じが今します。あれ他社でもね結構あるんじゃないですか、スバルの STI とかね、あの辺とか、まあ日産の GTR とかね、あの辺価値上がっていくんじゃないですかね、これから。特に限定車とか、すごいと思います。まあ、そんなこんなで今私電気自動車に乗ってるわけなんですが、やっぱりね、この電気自動車の魅力って満載ですよね。やっぱシビックタイプ R とか、有り余るパワー、S660 もね、すごいエンジン回ってかっこいいなと思うんですけど、やっぱこの私にはこれが向いてるかな。この皆さんまだ体験 してる方少ないと思うんですけど、そういった中このいち早く電気自動車を乗ってる私みたいなね、これちょっと優越感もあるけど、やっぱ走りがいいんですよね。で先進的、はい、通りました。これね ACC かなり効きます。この間レボーグ乗ってきました。新型レボーグ、あれもね高速道路の今みたいな渋滞時の50キロ以下の時にはもうハンドルが手放し運転ができるということなんですけど、このホンダセンシング、ホンダに関してもだいぶ近い機能がついてます。手放し運転はできないんですが、このレーンアシストね、なんか LA なんちゃかなんとかいうなんちゃらなんちゃらいうやつ、それでこうセットアップできます。でこの ACC でもこれね距離設定ね、はい、今このシングルペダルが解除になりました。でここを、まあ、設定してするわけなんですけど、レーンアシストとこの ACC ね追尾、これがかなり使いやすいです。フィットとかにも、まあ、搭載されてる機能にはなるんですが、一般道でもこの追尾ね、0キロから引っ張っていくように前の車に追尾してくれるんで、もうほぼアクセル踏まなくてもいいやっていうね、足が楽なんですよね。ただちょっとこれは新システムなので補助的なものです。なのでまあいつでもこの運転に戻れるような姿勢でないとダメだということですね。まあハンドルももちろん離してはダメといったものになるんですが、もうほぼこれ高速道路、そうなんですよ、もう静岡まで行ってきたんですけど、まあ楽、本当に楽でした。この一回ねこれこの楽さを経験してしまうと、やっぱりこの最新の車がいいんだなという感じがしますね。いずれこれもうちょっとね進んでレジェンドとかレベル3になります。今
150キロ以下は手放し運転ができるというものになるんですが、まあそれがなくてもだいぶ楽です。いやこれはね、自動運転、まだ自動運転って言えないレベルではあるんですが、支援システムですよね、ホンダセンシングは。なんですけど、かなりの支援をしてくれます。運転補助をしてくれます。これはね、新しい車買っとけという感じが今しますね。まあ内燃式のああいったね、プレミアスポーツカーもいいんですけど、まあ毎日乗るというかね、やっぱ車は楽したいですよね。やっぱね、楽はしたいんですよ、私の年齢とかになってくると。でこの今電気自動車も結構私ね、あのネガティブ動画結構出して、あの伸びてはいるんですが、あの実際のところね、これ家にコンセントがあったらめっちゃいいなと思ってるんですよ。で、あのやっぱ電気ね、あの充電式なので、急速充電っていうのがかなりネックになってくるわけですよね、生活していく上では。ただね、最近あのすごいあったかくなってきたんで、これ温度設定の差かなりあるわ。最近ね、16キロワットアワーとかたまります。30分充電で、ちょっと前まで12とかね、11とかだったんですけど、なんかね、5キロぐらいプラスされてね、同じ30分でも同じ値段なんですよ。16キロもたまるっていうね。しかも高速運転とかしてたんで、平均電費っていうのが8キロ近くに上がってきました。まあそうなると結構走れる距離も変わってくるんですよね。でまあそうなってきたらね、もうエアコンも普通につけちゃえっていう感じで、最近ちょっとエアコンも普通につけてます。涼しいエアコン最高で、なんかね、空気もいい空気出てるわって感じがするんですよね。なんかついてるんですよ、いろいろ空気清浄機的なやつも。いやー本当にいい車だわ、ホンダ。まああえて言うなら、もうちょっと荷物乗ったらなっていう気はするけど、まあ十分ですよね。まあコンパクトカーではあるんですが、このほら上のね、天井、これが、まあ、開かないサンルーフなんですけど、これがあるんですごいね、なんか広く感じるんですよ。なんかあの圧迫感がないっていうかね、そんな感じがします。でちょっと今サングラスかけてるんですけど、これね、まあ、こんな感じ、これメガネの上にサングラスをかけれるやつなんです。これ1万円ぐらいしたけど、すごいね、あのモニターが見やすくなったんですよ。これなんかそういうやつみたいです。アイゾンニューヨーク、アイゾンニューヨークっていうね、なんか高速道路で静岡から帰るときにね、いいのがあったんで、前からこんなん欲しいなと思ってたんですけど、まあ、やっと買うことができました。これ、よくね、これ。なんかかっこよくね、これ。自分で言うのもないけど。ほら、この横の、ここも、ちゃんと隠れるようになってるんですよね。ほら、ここ。ね、若干このね、今してるメガネが透けて見えるような感じではあるんですが、まあなんかやっぱ見やすいです。目が疲れないっていうかね。なんかもともとこのホンダ E のやつは、なんかアンチグレアみたいなね、跳ね返りがないような、ちょっとこうなんていうの、すりガラスじゃないですけど、そんな感じのモニターなんですけど、さらにこれかけるとね、なんかやっぱ液晶のこのなんていうの、液晶ってすごい光るでしょ。普通の電球とかに比べてね、目がねやられるんですよ。それがね結構軽減されていいなと思います。いやこのメガネ買ってよかったわ。いやー家充電ね、家充電できたらいいな。まあさっきもホンダカーズさんで中古車レビューしてる間貯めたんですけど、それでも 20% ぐらい貯まりましたね。ちょうどね、家からホンダカーズさんまで、ちょうど 20% ぐらい減るんですよ、高速道路。それが丸々、それが片道ありがとうございますっていう感じです。いや、慣れたもんよ、本当に。で、あと、意外と OK ホンダ使います。OK ホンダ。家まで帰りたい。自宅を目的地に設定。
今は自宅だったんで簡単に入れたんですけど、あの目的地結構ね反応してくれます、意外と。で、分からなかったら近くの駅名を言うとかね、まあ、高速道路の出入り口のね名前を言うとかね、そういうので結構あの反応してくれます。 OK ホンダ、あと何分で着く？到着までの残り時間は28分です。到着予定時刻は午後12時41分ですね。これ結構実は対応してます。で、今航続可能距離が130キロなんですけど、 OK ホンダ、あと何キロで家に着く？目的地まであと 20.0 キロメートルです。はい、こんな感じでね、普通にあと何キロっていうのをあの音声で教えてくれます。この2つの機能はかなり重宝しますね。やっぱナビがこの音声ガイドいいと思います。で、他社でここまでの結構クイックな反応してくれるんですよね。Hey Siriでもここまでちゃんとしたねなんかナビしてくれないと思いますよ。っていうか立ち上がっちゃったけど、キャンセルね、まあこんな感じですよ。結構いろいろ立ち上がっちゃうんですよね。やっぱテクノロジーが進んでるんだなという感じがします。やっぱね、ガソリン車でも最新のナビゲーションとかつけるとね、まあ今音声こう対応してるやつもあるんですが、ここまでねホンダいいぐらいのレベルっていうのはなかなかね、こう使える音声ガイドってまだ少ないと思いますね。そのうちね、だんだんこの AI を搭載したのが、ホンダの新しい車でも搭載されてくるんですが、まだもうちょっと先かなという感じがしますね。いやホンダいい、やっぱええよな。まあ充電問題だけですよね。で、このバッテリーもこれねリチウムイオンバッテリーなんですが、やっぱリサイクルとかいろいろあります。その辺ね、今度ホンダさんに行って聞いてみようかなと思うんですけど、今度ベゼルを青山の方で見させていただけるということで、ちょっと、出張行ってきます。やっとね東京にも行けるようになりましたね。長かったですね、緊急事態宣言ね。それがやっと解除したので東京まで行くことにしました。まあお仕事ですよね。まあ YouTube も私お仕事ですもん、こうなれば。なのでまあ行ってきます。で、広報さんにこのいろいろ聞いてこようかなと思ってます。このホンダ E のこの充電問題とかね、このバッテリーリサイクルどうするんだとかね、いろいろ聞いてきますね。まあそのうちもっといい電池が出てくるかなと思うんですけど、まあ私はねまだこの環境面といいますか、ちゃんとね日本のホンダで買うっていうのが私は今はいいなと思ってますね。この後処理ですよ、要はね。もう危険なんでね、とにかくこのリチウムイオンでね、こうもしぶつけたりとかしたらこれ燃えるんじゃないですかね。なんか燃えるんですよ電池ってね。いや、その辺の安全基準とかね、ものすごいこのフレームがホンダの車はこの電池の周りにすごい頑丈なフレームをこしらえてるらしいんですよね。それでまあどうしても車両重量っていうのは上がっていってはいるんですが、それよりもやっぱこの安全面を取ってるということなんですよね。まあ、買うんだったら国産の EV じゃないですか皆さん。なかなか電気自動車これからどんどんね波紋が出てくると思いますね。はい、というわけで今日も雑談動画で長々喋りましたが、いや、やっぱり全般的にね、車が面白いっていう感じですよ。電気自動車だけがいいっていうわけじゃなくて、やっぱ内燃式の車もいいし、人それぞれだと思いますね。あなた自身が選んだ車が最高の車です。これはね間違いないです。誰かがこう言ったから私はこの車がいいとかじゃなくて、皆さん自身で選んでいきましょう。なので私はこのホンダ E に乗るということなんですよね。はい、というわけで今日は雑談動画でした。もしチャンネル登録していただけるならありがたき幸せでございます。チャンネル登録下にありますんでね、ボタンをポチッと
チッと押してください。そしてグッドボタンもよろしくお願いします。はい、というわけで今日は雑談動画でした。じゃあね、バーイ。